ェンスという絵画がの描いた絵があるのです。小さい頃から絵を描くのが大好きだったネルロはその絵を一度でいいから見たかったのです。でもお金を払わないと見せてもらえません。教会の番人が怒鳴りつけました。金がないなら出て行け。ネルロはおじいさんに抱きついて泣き続けました。翌朝ネルロはパトラッシュとおじいさんのお葬式にネルロにはもう家賃はもらうお金もありません。とうとう家に追い出されてしまいました。ネルロはパトラッシュよく来てくれたね。パトラッシュが絵を追いおーいを引っ張りました。その時雪が止み窓から月の光が差し込みました。ルーベンスの絵が明るい光を照らし出されていました。僕の見たかった絵だ。ありがとう神様。幸せです。ネルロは喜びながら涙をが光りました。翌朝ネルとパトラッシュが抱き合って死んでいました。それを見つけた人々は心から反省し貧しい人に親切にしようと誓いました。死んじゃったの？ほんまか。この辺からパトラッシュは美味しそうな食べ物に目をくれずネルロの後を追いかけたんだ。だからこっちの方が苦しかったんだ。だって寒っ。だってこっちは歩いて行ったけどこっちは走って行ったからとうとうちょっと寒いでしょう。アントワーク町の教会でパトラッシュは倒れているネルロを見つけました。ああパトラッシュよく来てくれたね。パトラッシュが絵を覆いを引っ張りました。その時雪が止み窓から月の光が先差し込みました。ルーベンスの絵が明るい光に照らし出されています。僕の見たかった絵だったんだ。オリジナルって意味か。すごくないと思う、この絵。本物みたい、写真みたい。次は、鶴のお菓子にしよう。あ、蜜蜂マーガーにした。